世の中には、いろんな謎があるよな。でっかい謎の大抵は、考えてもしょうがないもんばっかりだぜ。でもなぜか惹かれるよな。都市伝説、ユーマに UFO、地底に海底、山奥に宇宙。学者は知ってても、私たちにはわからないことだらけだぜ。もちろん、学者も知らないこともある。気になりだしたら夜も眠れねえ。OKOK、今日それを解決しようじゃないか。謎が謎を呼んじゃってるじゃねえか、とか。そういうツッコミはなしにしてくれよな。OK、ステイチューン、イカれたメンバーを紹介するぜ。各週週末放送中、みんなのリクエストお待ちしておりますから、あのマジカルプロフェッサーがお供を引き連れ参戦だ。一部のマニアから支持を集める独特の発想が今夜も飛び出すのか。さあ、ラーミー。オフィス90から左目の四角、様々なヒット作を手掛けるこのチームは一体どんな切り口で攻めてくるのか、荒々しいトークに期待がかかる。レディース&ジェントルメン、先に一刻で物好きども、この動画には、ユニだとか、かっこいいダンスとか、面白い再現とか、そういうものは一切ねえ、あるのは延々続くヨタ話だけだ。合言葉はそう？細かいことは気にするな、ぜ。オーライ。みんなの左目。さあ始まりました、みんまの左目。この番組では世の中にはびこる問題を次々と解明しちゃいますよ。解明丸。うるせえ。早速問題を解決してくれる有識者の方々をご紹介しましょう。絶賛放送中、みんまのリクエストお待ちしておりますから、みま様とその他もろもろの方にご足労いただきました。もろもろってなんだ、おめえ焼き鳥にすっぞ。もこたろう、言論の場では常に神聖な気持ちで淑女であるべきであって。え、何今日お前そういう感じなの。さらに本日はスペシャルゲストにお越しいただいています。どうぞ。まさかこういうシステムだと思わなかった。にわかには信じがたい。今回はどうぞよろしく。うわー、小町だ。どうもどうも。あの、ずかじまきです。はじめまして、虎の年子って言います。なんでそっちも初対面なの。せめて顔見知りで来いや。それでは皆さんお集まりいただいたところで、てめえこれは何を意図したキャスティングなんだよ。早速一つ目の議題に行ってみましょう。まだ喋ってるんですけど、みんなは幽霊って信じてるか。日本だけじゃなく、海外にもそんな話があったりするんだぜ。街でインタビューすれば、過半数は幽霊を信じてるって話だぜ。でも一度として、その存在が明るみに出たことはないんだぜ。もう一回聞くぜ、幽霊を信じるか？はい、というわけで最初のお題は、幽霊は存在するのか？それでは有識者の皆さん、議論スタート。と事故って言ったね。あんたはどう思う？驚きを隠せない。いや、こっちサイド否定派。おまっくだけ。え、じゃあこっちは肯定派で。え、ずるい。どっちか交換してくれよ。私とて例外ではない。自分を信じれなくなりそう。っていうかさ、いるじゃん幽霊。お前それを言ったら議論が終わっちゃうじゃねえか。ふふ、これはそういう話じゃない。え、人が見てなきゃ異形たるもの多勢に無勢でゴミ隠す。もともと結論の見えない議論だし、せっかく否定派と肯定派に分かれたんだ。幽霊はいないっていう根拠を聞こうじゃないか。もちろん緑色のあんたにもね。小町頼む。お前も緑だろうが。違う。まあ冗談冗談。そもそも幽霊ってのは恐怖の具現か。わからないものは恐ろしい。じゃあわかるものにしちゃおうってのが幽霊をはじめとする会の発端だよな。疾風漠然とした恐怖に立ち向かう術っていうか、自己暗示に近いか。いずれにせよ人間が理解できない恐怖を理解できるよう自己解釈した妄想ってやつだな。妄想、幽霊など存在しない。はい、論破、完全論破。幽霊とか子供騙しの嘘っぱち。あんま横で叫ばないでくれ。耳と心が痛い。なんか急に畳みかけてきたぞ。だから、いるって、ほら、見てみ、足ないから。まあまあ、じゃあちょっと考えてみようか。人が死んだらどうなる？霊になる、じゃなくて、なんだあれは、人が死んだらああなるのか、だったら。ちょっと何言ってるのかわからないです。そいつもさっき言ってたろ、人はわからないものを自己解釈するって、死んだら幽霊になるって考えたんじゃなく、死んだらああなるって考えたとしたら、つまりは、だ、人間に見えるが人間と違うその何かを、幽霊と人間が勝手に呼んでるだけかもしれないよ。昔は精神病患者を悪魔や幽霊に疲れただの、幻聴や幻覚を告げだの、心眼だの言って合理化してたからな。よし、竹取物語を合理化してみ。でも牛の国参りなんかは実際に効果あるって言うけどな。ほう、幽霊否定派なのに呪いは信じるのかい？
まあ聞きなって。概要としては深夜に神社の御神木に白装束着て頭にろうそくつけて、藁人形に釘を打ち込むって内容なんだけどさ。もちろんそんなことで人が苦しむわけあらしない。私はそんなことしなくてもできる。できない、いいな。で、これ何が肝かって、深夜に神社でろうそくつけて釘打ってるとこなんだよ。今はそうでもないけど幻想郷や昔の時代じゃ神社ってのは割と頻繁に人が訪れる場所だったんだ。今みたいに物騒なところじゃない？いくら深夜と言ってもそんなところで明かりを灯して釘打ってたら誰かに見つかる。それが1回や2回じゃないならなおさらさ。それが人捨てに噂され、巡り巡って呪われている本人の耳に入る。自己暗示か。自分のことをリスクを冒してでも呪いたい奴がいるっていう、恐怖心を相手に植え付ける。それが呪いの正体だって言いたいんだろ？病は力というし、気の弱い奴ならそれだけで随分参りそうだな。見られると呪いが跳ね返るってのも、呪いをかけた相手に恨まれて、返り討ちに遭うって意味と考えると合理的じゃないかい？これが値の考える呪いの正体さ。幽霊の呪いも同じ、すべては幽霊に対する自分の恐怖心そのものが幽霊の恐ろしさ。幽霊の呪いだったってわけさ。でも私は、あんたはダートレイ。面白いね。死神よ、あんたの考え、まさにあんたが言ったそれ。人間はわからないものを自己解釈するってやつだろ？化け物を化け学で解釈する。あんた本当に死神かい？ああ、気を悪くしないでおくれよ。あんたがあんまりにもまともなことを言うもんで、昔弟子に言われたことを思い出したのさ。美馬様、幽霊なんていないぜ。ってね、あんまりにもまっすぐに目を見て言うもんだから、可愛くねえなーって、同時にさ。このままじゃつまんないだろうなってね。最後に改めて否定派の結論を聞こうかい。幽霊とは何ぞや？幽霊ってのは、漠然とした恐怖、未知の不合理、ありえない現象、人間の受け入れられない不可思議な現実を受け入れられる形にした勝手な自己解釈だ。とじこちゃん自分で言ってて辛くない？鏡に映った自分に向かってお前は誰だって100回言うと今の私みたいな心境になれるぞ。さあ次はあんたらの意見を聞こうじゃないか。もちろん、緑色のあんたにもね。ふふ。だから、来てみ、いいから見てみ。おめえ最初のキャラクターはどうしたんだよ。幽霊なんていないよ。え？いるって？死神の言う通りさ。幽霊なんて所詮人間が頭の中で考え出したもの。誇張が生んだ幻。じゃあ、今からでも否定派に回って。ただね、人が昔クジャクを見て霊獣を想像したように、腹のでかい蛇を土の子と呼んだように、物には起源ってもんがある。肯定派は幽霊の存在は竜や麒麟に似た誇張された存在だと考え、その起源、いわゆる幽霊の元になった何かの存在を主張する。なるほどね。つまりあんたらは、わかんねえんならわかんねえって言え。あんたらはさっきの牛の時参りの呪いなら他者から恨まれている恐怖心、幽霊なら死んだ人間への恐怖心、それらの存在を主張するってことか。けどそれじゃあ幽霊の存在証明にはならない。すべてを恐怖心による幻覚幻聴じゃあんまりにも投げやりだ。いわゆる幽霊の元とやらを述べてみろ。客観的に全否定してやる。幽霊と死神だな。幽霊と死神だな。違う違う、言葉が足りなかったね。竜は空を飛び天候を操る。蛇は空も飛ばないし天候も操れない。あんたの言ってることは正しいよ。幽霊が人を呪い殺すなんて迷信だろう。そんなもんは人が勝手に言ってることさ。だが霊体の存在は無視できないって言ってるのさ。日本だけじゃない。死んだら天国に行けるって思ってる奴でも霊の存在を認識してる。それでそいつらは口を揃えて言うだろ。そいつは透明で人の形だったって。じゃあそれはなんだ。そいつらは何を見たんだ。幽霊はどこから生まれたんだ。いや、幽霊なんていう妄想はどっから来たんだ。どんな妄想にでもモデルがある。じゃあ幽霊にも実在するモデルがあるってことですか。知らないよ。スケスケの透明人間とかじゃないかい。は？はい、それではこの議題はここまで。番組での結論を発表します。幽霊は人間が考え出した空想上のものだけど、空想の元になったスケスケの何かがいるかもしれない、という結果に。長えよ。いるのに。それでは次の議題に参りましょう。VTR スタート。どこ見てんの？迷信、都市伝説、民間信仰、ジンクス、その数は多岐にわたるが、昨今では全て迷信とくくられ、その存在も風化しつつある。デジタル化が進んだ現在に、迷信は必要だと思うか？というわけで続いての議題はこれ。現代における迷信の存在意義について、有識者の皆さん、お願いします。迷信って言うと、さっきの牛の国参りとか？いや、これは、スイカの種の無と盲腸になる、とか、脳天3回押すと背が伸びなくなる、とかの類だろうな。スピリタスを飲んでるやつは大体ゲー。レゲエパンチ飲んでるやつは素人童貞。それはただの偏見だろ。
黒猫が横切ると悪いことが起こるとか、霊柩車の前では親指を隠すとか、いわゆるジンクスみたいなもんとかも迷信ってやつになるんだろう。迷信ってのは根も葉もない噂ごときがなぜこんなにも信憑性を増し、語り継がれているのかってとこに不気味さを感じないか。幽霊なら恐怖、そして理解不能なことへの合理化っていう恐れと解決策を源として広まってもおかしくないけど、スイカも脳天も黒猫も霊柩車も理解不能どころか関連性も薄いだろ。ツイッターでつぶやいた嘘が面白がられて数万リツイートされるみたいな。でもちゃんと合理化されてるものもあるよな。ツバメがひっく飛んだら明日は雨とか、雷が鳴ったらへそ隠せとか、人間は噛んでの目とか、言い方が悪いけど実際意味になってるし、全部が全部真っ赤な嘘ってことでもないんじゃない。あたいこういう教育の仕方好きだよ。自分がされたら腹立つけど。教訓、確かにそういうのもあるね。ちゃんぽんすると大抵吐く。安い居酒屋のコークハイはもはやただのコーラ。それはもう迷信というかなんというか、そもそも迷信の定義ってのは何だろうね。科学的な根拠はないけどなんとなく筋が通ってるみたいなもんを指してるんだろうか。ついつい乗っかりたくなる嘘、子供ながらにおっかない嘘、噂なんてものはそう簡単に広がりゃしない。恐怖心、救済策、防護策、そして真実、いろんな拡散力を得た噂の中の最底辺を軒並み迷信って言うんじゃないかな。じゃあ平でもなんか迷信作れんじゃない。高い酒を中元にすると金運が上がる。つまみもセットだとなお良い。あんたらのみたいだけだろ。今の時代迷信なんて流行らないし無理があるだろ。ドヤ顔でこの迷信実はこれこれって意味なんだぜって言ってみたかったのに。スクリーンをグラグラしてる不審者の噂なら聞いたことあります。姫なのに何にもしないでゴロゴロしてるやつの噂なら。噂、迷信、都市伝説、まあ大体同じようなもんだろう。そのほとんどが根拠がなく人捨てに広がった意味のないものだ。だが例外もある。科学的根拠がなくともそれが教訓じみていて、たくさんの人に同意を得られれば、それは迷信ではなくなる。マーフィーの法則とかもそうだ。マーシー？ハーディー？ファーブルシコ？ファーブルシコ？お、おい急にどうした？何それどうやって出してんの？雨が降るかもしれないと思って傘を持って行ったら大抵降らないとか、落としたトーストがバターを塗った面を下にして着地する確率は、カーペットの値段に比例するとか、確率を無視したくだらない迷信だがどうにも説得力がある。多くの賛同を得ている。それと同時に、この法則は大きな教訓も持ち合わせている。物事の大抵は、自分の思い通りには運ばない。だからこそ、日常においても細心の注意を払う必要がある。昨今では迷信の影も随分薄れちまったが、迷信には迷信なりの必要性があると私は思うよ。嘘だとか本当だとか、意味があるかないか、そんなのは問題じゃなくて、生きづらい世の中を少しでも生きやすくする苦肉の策って考えや、あながち間違いでもなく、存在して叱るべきものかもしれねえな。スイカの種食わなかったからといって何がどう生きやすくなるのだろうか。お前はそういうこと言わなきゃ生きていけないのか。柳の下では親指隠さなきゃいけまてにあったって余計生きづらいだけだと思う。わざわざ隠すのが億劫なら今切り落としてやるよ。飽きまへんてとじこさん。何にせよ、迷信かどうか決めるのは現代科学だ。親指だって、種だって、100年後には迷信じゃなくなってるかもしれないよ。はい、ここまでです。今回の議論の結論は、迷信は消えつつあるが必要なものもあるでした。それではどんどん参りましょう。続いての議題はこちら。こんなことを考えたことはねえか。お母さんのお母さんは誰から生まれたの？そのお母さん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 、最初のお母さんが鶏なら、その鶏はどのお母さんから生まれたんだ？誰も産んでない卵から現れたのか？そんなことがありえるのか？どっちが先だと筋が通るんだ？それでは皆さん考えていただきましょう。こちら。卵が先か鶏が先か。これはまた難しいお題ですね。有識者の意見やいかに。私は好きなものから先に食べる。これそういう話じゃない。ただ卵の方が鶏肉より多いってことはないから鶏先だよね。ねって言われても困るんだよ。誰にでも親がいるように、卵の親は鶏だ。じゃあ一番最初の鶏の親ってのはなんだって話。一番最初の鶏に親がいれば、それは一番最初ではなくなる。そういうジレンマを鶏か卵かって呼ぶらしいよ。生き物はみんな神様が作ったから鶏が先だよ。思考停止すんな。ま、本気でそう考えてるやつもいる。今のはこいつの言い方が悪い。この話は結論が出ていない。だから結論が出ない話の代名詞みたいになってるのさ。適当に考えた説が意外と当たってるかもしれないよ。いや結論出せますよ。ほう？どんな？両方同時に生まれたんですよ。親子丼みたいな感じで。どっちも死んじゃってるじゃねえか。そっちの幽霊はどう考えてるんだい？私は生物学的に卵が先だと思うよ。鶏一歩手前の鶏、そこから進化し鶏、進化ってのは世代を経て行われるものだ。卵から帰った時に鶏でないのなら鶏にはなれない。
同時に卵の中で鶏の遺伝子でないのなら生まれた時に鶏になることもない。まあ生まれた直後はひよこだからね。ちょっと黙っててくれ。卵から鶏、誕生から死亡まで種が変わることはない。ならその進化の境目は遺伝子、卵子や精子が作られ結びついたその瞬間しかない。卵から鶏になるまでの変化がない以上、変化は鶏から卵の間しかない。故に卵が先だ。ふむ、もっともだ。だがそれでも結論が出ないのがこの説。つまり正解がないということは、すっかっていっていいうの分かってだからね。物の起源がわからない、最初がわからないなら途中からつなげちまえばいい。生物が誕生する確率は天文学的な数値だ。誰かの意思を感じるか。何が言いたいかって、あんたらはこの先タイムスリップが実現すると思うかい？人間の想像することは大抵なし得ることだ。しかし想像の領域外、時間と空間ともう一つの何か、宇宙の外側、感情の味、理解不能で空想すらできないことのみがなし得ない事情、タイムスリップは実現する。ゾンビも神も魔法も全て想像可能で、想像可能だ。この子やる気の振り幅がすごい。そして現象には必ず理由があり、問題には答えがある。波動関数の収束もタイムパラドックスも無限に存在する数も、まだあたいらのオツムが足りてないだけだ。未来人のオツムが足りてタイムマシーンを開発する確率が上か、生物が起源する確率が上か、起源か、輪廻か、これもまた結論の出ない結論。じゃああとは価値観の差とかかね。私は面白い方がいいってだけだけどね。想像できないものは想像できない、じゃなくて、想像できないものの中に想像できないものがある。想像できない答えが必ずしも存在しないわけじゃない。ジュースなくなっちゃった。カモノハシもデスバレーの石もポアンカレ予想も、すべては証明され理解できるものになった。これらも昔は結論のない結論と呼ばれもしたんじゃないか？けど今ははっきりと一つの真実となった。私はそういうところに問題の面白みを感じるんだが。ジュースなくなっちゃった。あ、はいはい、ジュースな、ちょっと待っててな。そうかい、私は食べてる時が一番楽しいよ。食べ終わればそれで終わりさ。何か食べてるんですか？くださいよ。しー、静かに。現実はいつも陳腐で空虚だ。解決の先に何を望む？蓄えた英知で何を見る？人間はノウサギより幸せかい？議論の場でこんなことを言うのは適切じゃないね。私の結論はこうだ。タイムスリップした未来人が鶏を過去に放った。つまり鶏が先。ああそうだ。さっきの話で出た幽霊の元ネタ。高科学迷彩をつけたスケスケの未来人とかどう？オプティカルモービルだったらニトリが。幻想郷は例外。パズルは組み立てるものか、完成させ眺めるものか、私としてはどちらも比べがたい面白さだな。過ぎ去ってしまったもしもの話なんてのは考えるだけ無駄。私は自信を持って言えるよ。ノウサギなんかより幸せだってね。まあパズルの箱開けて面白そうだな。って言って箱閉める人もいるけどね。またお前は話の腰を。ジュースなくなっちゃった。はい、ここまで。いやー、白熱した議論でしたね。結論はこちら。なんとも言えないです。いやー、申し訳ない。それではいよいよ最後の議題、 VTR どうぞ。今空前の日焼けブーム。一人の妖精が肌をこんがり焼いたところ、あの大人気作東宝の新作に出演が決まったという噂から、新作ドリームを夢見る者が次々と肌を焼いているそうだ。もしかすると20年以上新作登場を夢見るあの人もこんがり焼けば、もしかして。さあ皆さん、気になるこちらの議題、日焼けをすれば誰でも新作に出られる、これは一体どうでしょう？有識者の皆さん、議論スタート。無理だね。出れる？無理だね。そんな甘くないよ。出れる？私なせばなる。苔の一年岩をも通す。ありの思いも天に届く。一年天に通す。新作か。あ、前も霊戦が新作に出た時に怒ってましたね。あのウサギはガキンチョに人気だからな。弟子は今や主人公。ウサギちゃんやフジアンですらスピンオフでは引っ張りだこ。なのに私は、素人のファンが開くイベントでさえ、呼ばれない始末。久々に神社に顔を出したら、変な鬼とか、ちっちゃいのとかいるし。まあ、議題を思い出してくださいよ。日焼けすれば新作に出れるそうですよ。美馬様もこんがり焼ければ新作余裕ですよ。そうだね。ダメでもともとだ。今年の夏はこんがり焼いて創造し夏に。そうだ、蘇我の亡霊よ。一緒にこんがり焼いて新作に。そういえば霊って体焼けるんですか？その時、美馬様に電流走る。焼ける？無理だろ。焼いたら出れるというなら焼ける。プラシーボ効果。それ暗示洗脳。でもガッチャン日焼け似合わなそう。似合うか、似合わないかじゃない。出れるか、出れないかだ。目的は焼くことじゃない。出ることだ。いや、いいもんじゃないぞあれ。なあ、もこっちゃん。まあなあ、黒焦げだと動きづらいし。皮
服がポロポロ落ちるからさ。わかるわ、私も黒焦げのまま帰ったらエイリンに怒られてさ、燃えカスが散らかるから座敷に上がらないでください。って。あんたらのはちょっと違うね。幽霊が体を焼くにはどうすればいいんだろうね。焼きさえすれば新作に出られるのに。焼けば出れるのは確定なんすか。まず全身に油を塗る。火を放とう。目をつぶって猛烈な日差しを思い浮かべる。お、こいつはやべえぞ。次第に皮膚が焼けていく感覚を感じる。肝心は、他に方法があんのかよ。まず自己暗示を選択肢に入れた時点でお察しでけん。ダイアンダメーなら黙ってろ。いい天使サロン行けば。そうだ、まず私が誰かに取り付く。それで取り付いたまま体を焼く。そうすればきっと霊体でもこんがりと。試してみますか。あんたらはそもそも焼けてもすぐ元に戻るだろ。ってことは、おお、何見てんだ。ハッタオスと死に損ないども。フジアン、私が合図したらすぐにいい感じに焼くんだよ。焦げるな感じで。うっす。おい、はぁうわぁ、フジアー、まだまだね。次の受け CM。それでは気を取り直して。ダメか、死神の丸焼きができただけだった。もう新作は諦めた方が。諦められるか、もう20年も新作に出られることを夢見てるんだ。制作陣にいたっけって言われても諦めずに頑張ってきたんだ。誰にもこの気持ちはわかるはずないよ。ちょ、落ち着いて。非常に盛り上がってまいりましたが、ここでお時間です。結論は、日焼けしただけでは難しいが、そもそも日焼けが難しいでした。それではニンマの左目、またいつか、またいつかお会いしましょう。さようなら。視聴者のところにも行くからな。